はい、1分前です。これ今全世界に流れますんで、これからまだ流れてないんですか、はい、これから、はい、今、はい、スタートします。あと45秒はい、はい、30秒前です。はい、まだしばらく喋れんから大丈夫だね。1月22日月曜日、時刻は午後6時を回りました。 FM 宜野湾をお聞きの皆さん、こんにちは。シピーレンの時間です。この番組は宜野湾市 PTA 連合会がお送りしています。宜野湾市内小中学校 PTA の活動の状況、宜野湾市 PTA 連合会からのお知らせ、そして小中学生の活躍の様子などをお伝えしております。この番組では皆さんからのメッセージをお待ちしております。メールアドレスは797@fmginowan.com、 797@fmginowan.com です。またユーストリームやツイキャスで、映像も配信しております。 FM ギノワンのホームページにアクセスしていただくとご覧になることができますので、ぜひご覧ください。またサイマル放送もやっています。リッスンラジオで、FM ギノワンを選んで聞いてください。パソコンでお聞きの場合は FM ギノワンのホームページに再生ボタンがありますので、そちらをクリックしてみてください。ラジオと全く同じ放送が再現されています。スマホでお聞きの場合は無料アプリリッスンラジオで聞いてください。全国のラジオ局から九州沖縄をクリックして FM ギノワンを選曲してください。さて、先週は、シピーレン会議がありまして番組を休みさせていただきました。大変申し訳ありませんでした。2週間ぶりの放送となります。今週担当しますのは宜野湾市 PTA 連合会会長の藤波がお送りします。6時56分まで1時間お付き合いください。それでは CM をお送りします。改めまして、FM ギノワンをお聞きの皆さん、こんにちは。シピーレンの時間です。時刻は午後6時3分を回ったところです。さて、1月も下旬に入りました。年が明けたと思ったのにもう日が経つのは本当に早いものです。でこの間ですね、シピーレン、ケンピーレン、中上ピーレン、それぞれですね、年明け早々からそれぞれの活動を始まっています。で前回1月の8日の放送などですね、大変大きなイベントがありました。1月14日の日曜日に沖縄県 PTA 連合会の研究大会、今年は国頭地区の主催で行われました。
国見地区の何か所かの会場で8つぐらいだったと思いますが、午前中分科会が行われました。この分科会では宜野湾市を代表してですね、益城中学校の PTA がですね、家庭との家庭教育地域連携の分科会で報告をしてくださいました。もともと回し会といいまして、地域の方々と益城中学校 PTA 連携非常に熱心に行われているんですが、そうした活動の話を中心にですね、報告をされたように伺っております。益城中学校 PTA の上田会長が、報告してですね、他の地域からの参加者からも質問がかなり寄せられたようで、多くの PTA の活動の参考になったように伺いました。それから、午後にはですね、会場を移動しまして名護市の市民会館で全体会ということで、参加者が一堂に会して、記念講演を聞いてきました。講演者が有名な愛もこさんがですね、講演で、非常に歌あり話ありということで楽しい内容だったそうです。だったそうですっていうのは大変申し訳ないんですが、この日私は仕事の関係でちょっと参加できずにいましてですね、ちょっと詳しい内容まではちょっと直には聞いていないのでお伝えできませんが、各小中学校の PTA からですね、何名かずつ参加されていると思います。それぞれの役員会とか定例会、それから PTA の機関誌ですねなどで、報告があると思いますので、そちらを参考にしていただければなというふうに思います。で、それとの関係なんですが、実は今年国頭で行われた沖縄県の PTA 研究大会なんですが、来年度平成30年度は中上地区が担当ということになっています。1月の20日の日曜日、平成31年になりますが1月の20日の日曜日がその予定の日となっていまして、全体会は沖縄市民会館の方で行うことになっているんですが、分科会を中上地区の市町村それぞれ分担して担当ということになっていまして、宜野湾市でも家庭教育の分科会をですね開催することになっています。午前中1月の20日の午前中に中央公民館を会場を予定していまして、そこで行います。もちろん詳しい内容とか準備の計画とかこれからなんですが、それに向けてですねこの1年間中上地区も宜野湾市も PTA 連合会がですね結束して準備に取り組んでいこうということで今盛り上がっています。で、今回行われました国頭大会の場でもですね、来年お待ちしてますということの PR をですね、浜比嘉中上 P 連会長をはじめ、理事の皆さんでやっていただいたようですし、それから研究大会終了後行われました懇親会の場でもですね、余興にですね中上 P 連の役員が参加して、大いに盛り上げたようです。中上 P 連の役員とっても盛り上げ上手な人たちがたくさんいますので、男性陣女性陣それぞれ衣装も準備しましてですね、余興で盛り上げてきたところです。宜野湾市 P 連の中島美福会長も大活躍で、大いに盛り上がったように聞いています。さて、そうした大きな大会が終わってですね、宜野湾市 PTA 連合会としては大きな行事はあらかた終わっているんですが、いろんな関係団体がやっている行事のですねお手伝いとか、参加の呼びかけなどをしています。で、近いところでですねぜひ皆さんに参加していただきたいのがですね、去年、沖縄県 PTA 連合会の主催で行いましたスマホ沖縄ルール作りシンポジウムという、イベントがありますが、今年沖縄県の高校の PTA 連合会の主催の方で、開催をされることになっています。で、去年は講演会ということで、一方的に話を聞いておしまいだったんですが、今年はもちろん若干講演の部分もあるんですが、ワークショップが導入されてまして、子どもたちも含めてですね、いろいろ作業をしお話し合いをしながらスマホのルール作りについて考えようという企画になっています。で、開催なんですが、2月の25日の日曜日11時30分受付で、場所が嘉手納町の中央公民館を予定しています。で、会場が嘉手納町ということもありますので、中上地区の
PTA についてはですね、できるだけ積極的に参加していただきたいと、さっきも言いましたけど、ワークショップで嘉手納町の子どもたちが20名ぐらい参加するということなので、20テーブルを準備しているそうですから、そこが埋まらないとワークショップになりませんので、ぜひですね、参加できる方積極的に参加していただければなというふうに思います。で、現在のそれぞれの小中学校の PTA 事務の方で受付をしておりますので、興味のある方ですね、ちょっと PTA 事務の方にお声かけをしていただければなというふうに思います。それからもうちょっと近い日程になるんですが、2月の16日の金曜日のですね、18時30分から20時30分まで、これは宜野湾市にあります、ジノンキツ安心ネットという団体があります。養保護児童対策地域協議会という、団体なんですが、そこが、企画している行事で、宜野湾市の子育て支援講演会というものがあります。で、講演会というふうに名前がついてますが、これも一部ですね、ワークショップ参加型の内容になっているようです。タイトルが子育てに役立つアンガーマネジメントということで、講師がですね、一般社団法人日本アンガーマネジメント協会の沖縄支部の支部長を務めていらっしゃいます上原康さんという方が講師を務められている予定になっています。で、アンガーマネジメントってなかなか聞き慣れない言葉ではあるんですが、言葉の通りですね、怒りをどうやってコントロールするのか、怒りっていうのは単にその表に出る怒りだけではなくて、心の中で抱えているイライラ感とかですね、そういうことも含めてどうやってコントロールして、しかもそれが子どもに向かっていく怒りというものをですね、どうコントロールして子どもと向き合っていけばいいのかなということを、専門的な知見を含めてですね、教えていただける機会になっています。で、2月の16日の金曜日、18時30分から20時30分まで、中央公民館の集会場の方で行われますので、こちらもですね、ぜひ多くの方に参加していただければなというふうに思います。それからもう一つ、これも宜野湾市のイベントでですね、男女共同参画フォーラムというものが行われます。で、これが2月の22日の木曜日、19時から20時30分まで、で、場所がですね、やはり中央公民館の2階の集会場で行われまして、落語で考える男女共同参画という企画で、落語家のお気楽亭水耕師匠に参加いただきまして、楽しみながらですね、男女共同参画について考えるということの機会となっています。で、これら先ほどのアンガーマネジメントのものも含めて、市や市の関係団体が行う行事でして、シュピレンも講演という形で、協力をしていますので、ぜひですね、多くの会員の方に参加していただければなというふうに考えています。で、さらになんですが、これは宜野湾市の方で、予定されているイベントです。拉致問題の啓発部隊ということで、めぐめの近い奪還というですね、お芝居が、上演されます。2月の10日の土曜日、12時半会場、13時30分開会で、宜野湾市民会館で開催をされます。ご承知の通り、拉致問題かなり時間が経ってしまっているわけですけれども、これについてですね、興味関心というものをこう途切らせないというようなことも含めてですね、沖縄県やそれから政府の方で、行っているその舞台劇、公演している舞台劇をですね、宜野湾市で開演するという運びになったようです。皆さんもご承知の俳優さん、原田大二郎さんがですね、横田めぐみさんのお父さん役でも出演されたりしますので、ぜひこちらの方ですね、興味ある方、参加していただきたいんですが、これについてはですね、事前申し込み制となっています。定員1000名ということになっています。で、宜野湾市内の小学校ではですね、5、6年生の児童を通じて各世帯に配布をご案内をしているかと思いますが、往復はがきやファックスでお申し込みができるということです。で、これについても、もし興味関心おありの方はですね、
案内ないんだけどっていうことも含めてですね、PTA 事務の方に問い合わせていただければ、その申し込み方法なども伝えることができるかと思いますので、ぜひお尋ねください。まあ、このように年度末はですね、さまざまな活動のまとめの時期にも当たるもんですから、いろんな団体がいろんな機会を捕らまえてですね、いろんなイベントをこう準備されています。まあ、行事によってはですね、同じ日にいろんな行事が重なってですね、なかなかあっちにも行きたい、こっちにも行きたいということになるかもしれませんが、大人をの学びの機会をですね、こう保障するというか、大人の学ぶ場にもなりたいというのが宜野湾市 PTA 連合会の考え方の一つでもありますので、まあ特定の、なんていうんですかね、考え方に染まってしまうようなものはちょっと問題があるかと思いますが、市やですね、市の改革団体と一緒になって大人が学べるような機会については積極的に発信をしていきたいなと思います。まあ、障害学習ということを、その言葉を使うとちょっと堅苦しくなるんですが、まあ、大人もですね、いろんなことに興味を持ってですね、いろんなことを生き生きと楽しく、取り組んでいけたらなというところが、まあ、その根っこにある考え方です。さて、そこで最後なんですが、障害学習ということの観点でいうと、毎年宜野湾市では障害学習フェスティバルというのを行っています。で、こちらもですね、2月の3日4日の2日間にかけてですね、中央公民館を中心に行いますので、まあ、ぜひですね、いろんなサークルですとか、発表ステージなどもありますので、時間のあるときにですね、多くの方に見ていただければなと。もちろん子どもたちも参加しますので、ぜひ、ご覧に来ていただければなというふうに思います。詳しい情報、各小中学校の PTA 事務もしくは宜野湾市 PTA 連合会にお問い合わせいただければですね、お答えしたいと思います。宜野湾市 PTA 連合会の Facebook ページもありますので、まあ、そちらからメッセージを送っていただくか、中央公民館の団体事務所の方にご連絡いただければというふうに思います。それでは、今日の1曲目をお送りしたいと思います。実は今日後ほど登場してくれる元気なゲストの皆さんからですね、リクエスト曲を3曲いただいてますので、順におかけしたいと思います。では1曲目です。ガットセブンの曲でジャストライトです。何分ですか？3分40秒。10分ぐらいですね。はい、じゃあ次から出番ですからね。はい、頑張ってよ。曲が終わったら出番ですからね。まずお名前聞きますからね。名前教えてください。クラスの。そうですね。クラスの名前はね。今喋っても大丈夫です。大丈夫。今は音楽かかってます。音楽も喋っても声は漏れません。ツイキャスでは流れますけど。誰ですか？
たくさん喋ってよ。元気に喋ってね。はい。ハキハキと行こう。はい。違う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 違はい、今の声はネットにはまあそうですね、だけどそんなに大きくは、はい、何となく聞こえるような感じですね。はい、そろそろです。市民だから、あ、市民だ、世界中の皆さん、世界中の皆さん、いいね、行けよ。ただいまお聞きいただきましたのは GAT7 で Just Right でした。時刻は午後6時20分に間もなくなろうとしています。ギノアン支給なの FM ギノアンのスタジオからシピーレンを生放送でお送りしています。さてここからはですね、元気なゲストの方が来ていますので、その方々と一緒にですね楽しく進めていきたいと思います。皆さん準備は大丈夫ですか？はい、はい、それでは、まずは、皆さんのですね、クラスの名前を聞いていきますが、今日のゲストの皆さんはですね、ギドアン小学校の5年生の皆さんで、クラスから1人ずつ、出演していただいてますので、順番にではまずクラスの名前を聞かせてください。じゃあ1組からいこうかな。はい、お願いします。5年1組の西島貴一です。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、じゃあ2組から。はい、2組の店案内です。はい、花江さんよろしくお願いしますね。よろしくお願いします。はい、では3組の宮城修介です。はい、じゃあよろしくお願いしますね。お願いします。はい、じゃあ最後4組。はい、4組の日向月です。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、もう打ち合わせの時から元気でしたねまあ元気なのとってもいいなと思うんですけれども、で今日はですねこの4名以外に心配なのかどうなのか分からないですが、引率でお二人5年生の先生が来ていただきましたので、ちょっとお名前だけ自己紹介をしていただければと思いますので順番に。はい、こんばんは、5年2組担任の山田香織です。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、5年4組担任の上条美希です。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、さてそれではまずはですね5年生の皆さん、学年でこのラジオ番組に出るっていうのはなかなかないんですね。部活動とかね、児童会の皆さんとかってのあるんですが、学年で出るのちょっと初めてのことなので、なぜこのラジオに出ることになったのか、出ようと思ったのか、それをまた順番に教えていただきたいんですが、じゃあ喜一くんからお願いします。ですね、はい、先生に最初ラジオに出てみないかと誘われて、初めてだったので楽しそうだなと思って出てみました、先生に誘われて自分から出たいって思った？いや、その気持ちはちょっとなかったと思いますでも最終的にはちょっとやってみようかな。はい、ラジオはお家でよく聞きますか？車とかでならよく聞きます、そっかそっか。じゃあ今回出てみていろんな経験してみてくださいね。はい、はい、じゃあ続いて2組の、ごめんね、花江さん。はい、はい、やってみたかったし、有名人になりたかったからです。有名人になりたい、はい、そっか。まずはやってみたいってとこから聞いてみようかな。前から興味はありました？なかったけど、部活の先輩がやっていたので、やってみたかった。そっか、部活の先輩がこういうラジオとかに出たことあるの、うん、そっか。それを、話で聞いたりしてなんか面白そうと思った、はい、うん、そっかそっか。で、有名になりたい有名になるなり方はいろいろあるけど、どんな風にして有名になるかな。なんかミキヤ先生に言われたんですけど、そっか、デキレースだったか。OKOK、わかりました。じゃあ今度は3組ですね、翔花さん。はい、やってみたかったし、面白そう、なんて言うんだろう、面白そうだったから、やってみました。そっか、やってみたいなって、あんまり、出るの恥ずかしいとか思わなかった？
ちょっと思っているけど、うん、もうせっかくこっちまで来たから頑張ろうと思っています。いいね、前向きなその考え方とってもいいですね。はい、それじゃあ4組のたつきくん、はい、はい、僕はなんか初めてだし、うん、お家でもよく聞くから、なんかこんなあの経験ができるんだったらやってみようかなって思ってやりました、うん、そっかそっか、お家でもラジオはよく聞く、はい、そっか、ラジオを聞いてて楽しいですか？はい、あ、これ将来あのぜひFM ギノアに就職していただいてスタッフとして頑張っていただければ、多分あの山内局長は大喜びかと思いますので頑張ってください。はい、まあ、こうやってね、チャンスがあったらやってみようっていうね、そういうふうに思ってくれることとっても、嬉しいなと思うんですが、さて、そうやってみようって思う機会は別にラジオだけじゃなくて5年生になってからね、まあ、いろんなことを経験してですね、ここまで、まあ、残り2ヶ月ぐらいになりましたけど、5年生の生活過ごしてきたと思うんですが、この5年生になってからやってきた中で今までで一番印象に残っている思い出に残っていることは何かということを次に聞きたいと思います。いいかな、ね、じゃあまた順番通りいきましょうね。じゃあキイチ君。運動会です。運動会、はい、運動会はなぜ一番印象に残っていますか？手を怪我して、うん、あの運動会に出られなかったんですけど、うん、放送を初めてできて楽しかったからです、うん、あ、そっか、手怪我しちゃった。じゃあ、はい、走ったりとか、5年生だと技能賞エース上がったりするのかな、うん、そういうのもできなかった。はい、残念だったなそれはね。でも放送をやってみた。はい、それはね、先生からやってみないって誘われたの？あ、はい、うん、でやってみてどうでした？放送初めてだったので最初は緊張してたんですけど、うん、やってみたら楽しかったです。楽しかった。難しくなかった？はい、大丈夫だった。そっか、運動会の放送だとどんなことをお話しするのかな？掛け声だったり、うん、号令だったり、うん、まあ、いろいろなことを話したりします、うんうん、そっか。これで今回もラジオ出たし放送業界に興味は持てそうですかね？はい、持てます。あ、よかったぜひその道へ進んでいただいて、あのいいキャリア教育の貢献が FM 機能ができたような気がします。はい、それでは今度は花江さん。宿泊学習のカレー作りが一番思い出に残っています。はい、宿泊学習はいつ頃ありましたか？何月ぐらいかな？9月の下旬です。9月の下旬、はい、ということは夏休み、あ、そっか、夏休み、8月か、そうですね、9月の下旬どこに行きましたか？石川青少年の家に行きました。はい、あの先生からこそこそっと情報がありましたね。でもね、どこに行ったかってあまり覚えてないよね。楽しいことの記憶の方がたくさんあるからね。で、カレーはあの宿泊学習に行くこれ前にね、お家でお手伝いしたりとか、他の機械とかで作ったことありましたか？はい、あ、作ったことあった、はい、じゃあもう簡単だった作るの？お、考えてるぞいつもはご飯を炊飯器で炊くけど、うん、火で炊いたから、そうだね、難しかった、うん、難しかった。で、ご飯はうまく炊けましたか？焦げてました。あ、焦げちゃった真っ黒焦げになっちゃった、はい、あ、そっか、まあでもな、焦げるのも楽しい思い出だもんね。で、その焦げは食べました？捨てました？捨てました。あ、そっかそれは残念。カレー自体のお味はどうでしたか？カレーのルーの方は濃かったです。濃かった、はい、そっか、じゃあ水がちょっと少なかったかな、かな、はい。じゃあ続いて3組のしゅうかさん。はい、宿泊学習でナイトクルーリーをやったので、うんうんうん、それが思い出になっています。そっか、ナイトウォークラリーっていうぐらいだから夜暗くなってからやるんだよね、はい、ウォークラリーっていうことはどっか歩いて行ったんだよね。はい、うん、どんなところ歩きました？山の中でやりました、うんうん、山の中でやった、はい、真っ暗じゃなかったですか？あ、ホタルがちょっといたけど、うん、あのそれで明るくなったり、うん、ライトとか持っていったから、うん、あんまり見えなかったけど、うん、なんかなんていうの、人数で、うん、人数が多かったから、うん、なんか真ん中ぐらいにいたから、うん、あんまり歩くところが見えなかった。あ、そっか、
じゃあ何人かで行ったから怖くはなかった？あれ怖かった？怖くはなかったけど、うん、あの途中で怖い時があった。あ、本当に？それは何か出てきた？なんか友達が、うん、木かなんかに登ってから、うん、脅かしたりとかしてから。そっか、その脅かされるとやっぱり怖いよな、暗い道だしな。はい、はい、じゃあ最後たつき君。はい、僕はキイキさんと同じで運動会の、うん、あの応援団を初めてやったことが印象に残ってます。おお、応援団は5年生から始まるんですか？4年生からです。4年生から、はい、去年はやらなかった、はい、で今年は応援団やってみようって思ったの、はい、うん、それはなんでやってみようと思ったのかな。なんか最近ちょっと、うん、運動会とか何かで、うん、ちょっと活躍してみたいなって思ったので、うん、ちょっと思い切ってやってみました。なるほど。運動会は競技の方ではあんまり活躍できないかな。はい。そっか。で、応援団ではどんなことやったの？なんか、うん、みんなが学級対抗リレーみたいな感じで、うん、走ってる時とかに周りで応援とかしたり、うん、その自分の組でなんか演技をしてる時にみんなで応援をして盛り上げたりとかしてました、うんうん、そっか。じゃあそうやって応援した成果はみんな出たかな？はい、勝ちました。おお、素晴らしい。それは応援団やった成果ありましたね。はい、で、まあ宜野湾小学校の5年生の皆さん、1年間ね、とってもいろんな楽しい経験ができて本当にいい1年間だったんじゃないかなと思いますけれども、はい、まあでもこれから先もまだ残りの2ヶ月の間でいくつか行事があると思いますので、その中の一つの行事について、曲を聴いてからまた聴いていきたいと思いますのでね、はい、またしっかり答えてくださいね、はい、それでは2曲目をお聴きいただきたいと思います。これもやっぱり小学生大人気なんですね。トワイスで TT です。もう流れてる。上手上手、素晴らしい、上手上手。優秀。喋ると直前に帰ったんだよ。何だぞ、素晴らしい。だってなんか何言おうとしても忘れた。上手。完璧です、素晴らしい。見直したよ、皆さん。見直しました。先生方の言葉入ってないんです。もうこれで。最近知った。最近知った。おじさんも大晦日に分かって。紅白で。足長みたいな。意外と早い。始まる。曲分け CM で。そうそう。次は十三祝いだよ。十三祝いでプログラムなんてのも固まってるんですか？およそ。まあクラスの代。自分で、まあちょっと運営はどうで PTA がやる。学年業務、そうですね。ちょっとその際のこと最初にちょっと聞かせてください。そう、はい。お願いします。最初はギューッと、はい、よいしょ。何話せばいいですか？最初ね、十三祝いいつあるのかということとか、あと、まあ、誰がいつですか、はい、運営を担っているのかとか、それぐらいの話を。運営ですか？話が何で負けた方が、学校行事ではないですよ。だから確かに学校行事ではなくて PTA の学年行事だというような話をしていただければ、うんうんうん、はい、はい、OK です。もっとびっくりしたくらい私も考えたから今ところで立ってる人がうるさい。それとね、マイクここ持たないで、ね、ガサガサっていうか、こっち持ってね。すごい態度だなと思って。いろんな人が使うので、番組に。
ってきた。荒い人もいるので、そうそうそう、大きな人もいるので。ダンシングヒーローは誰のバージョンですか？荻野目ちゃんのバージョン、はい、うん、昔バージョンですか？昔バージョン。私がリアルタイムの時だ。今 CM ですか？大丈夫です。最初、ミキア先生にマイク渡してて、ありがとう。ちょっと入ってる。わかりました、ラクセリな。いつですか？日曜日ですって。大事な話。雑なのが答えないのが雑だ。時刻は午後6時35分30秒を回りました。宜野湾市きゅうなの FM 宜野湾のスタジオからシピーレンを生放送でお送りしております。 CM 前にお聞きいただきましたのはトワイスの曲で TT でした。さて、先ほどのコーナーでは5年生で一番思い出に残ったことということでお話を伺ったんですが、まだ今月もですね、5年生、楽しい行事が残っているようで、まずはちょっとその行事の、大まかな概要についてですね、三木谷先生にちょっと伺いたいんですが、今週の今度の日曜日に、行事があるというふうに伺いましたが、何が行われるんでしょうか？日曜日に、はい、体育館で、はい、まず保護者の方と子どもたちが一緒に五色綱引き大会をやった後に、次はこの子どもたちから保護者にありがとうの気持ちも込めて出し物を披露します。はいはい、これはまあ5年生なので、まあ、13祝い的な、行事という位置づけでいいんでしょうかね。そうです、13祝いです。でいいわけですね。で、これは学校行事ではないですよね、日曜日だから。これは学年の PTA 行事で、なるほど、学校行事とは別なので、はい、この5年担任と保護者の方が、なるほどなるほど、1学期から日にちを抑えたり、あ、なるほど、で子どもたちにもサプライズのプレゼントを用意しているので、なるほど、何にしようかなとかっていうのを考えています。なるほど、楽しみですね。じゃあその五色綱引きでわっと盛り上がった後に、今度はその5年生の皆さんが、保護者や先生方を楽しませる出し物があるわけですね。じゃあそのことについて次は聞いていきたいと思いますが、また1組から順番にいきましょうね。キイチ君、はい、5年1組ではどんな出し物を準備していますか？最初に、うん、私さくらんぼの曲を流しながらバスケでシュートして、サビの部分が来た、あ、それまで縄跳びを飛んでて、うん、サビの部分が来たら、うん、にゃんこスター、うん、をやるっていう。なるほど、やつです。やっぱりにゃんこスターは小学生で大人気かな。あ、多分そうだと思う。多分そうだと思う。で、バスケットのシュートをゴールもそこに加えるっていうのは、クラスバスケットボール部が多いのかな？バスケ部が3人、うん、3人。じゃあその子たちがその曲流れてる間シュートをずっと続ける。はい、それ以外の子もやる。それ以外の子は、うん、やりたい人はやって、うん、やりたくない人は縄跳びを飛んで、うん、縄跳び、なるほど、という縄跳びはみんな上手にできるかな？できると思います。なるほど、じゃあしっかり練習して臨んでくださいね。はい、はい、じゃあ次2組の花井さん。はい、大縄とダンシングヒーローを踊ります。なるほど。これもあれですね、ダンシングヒーローは OK バブリーの世界ですね。そうですね、やっぱり
1組もそうだったけど、そのネタ元はどうしてもお笑いの人たちのところから発想するのかな。そうなのかな。そうですえ、これはクラスの誰かが男子ヒーローやろうって提案したの。はい、うん、ちなみに花井さん、ダンシングヒーローって知ってた？はい。あ、知ってた、はい、それはあの高校生のお姉さんたちのダンスで知ったのかな、それとももともと知ってたのかな。高校生たちのダンス。ああ、そっか。じゃあ2組のみんなもあのお姉さんたちみたいにダンスをするわけ？レック係が、うん、その歌に合わせてダンスを作って踊ります、うんうん、あ、じゃあダンスの練習今一生懸命やってる最中かな、うん、じゃあ上手にできるといいですね。はい、じゃあ今度3組の翔花さん。はい、男子と女子で分かれて、うん、対決みたいなをします。対決をする。はい。何の対決をするんでしょう。ダンスの対決です。お、すごいな。男子と女子でダンスが違う。はい。曲も違う。曲も違います。ちなみに女子は何の曲でやるの。女子は、うん、生き物係、うん、テレビでやっていた生き物係のダンスをやります。うんうん、あ、そっか。で、男子は何の曲使うんだろう。わかんない。男子はわかりません、うん、そっか。それぞれ内緒でやってるわけ、練習。はい。そっか。じゃあ男子がどんな風に仕上がってるかちょっと分かんないわけな。はい。ちなみに女子のダンスの仕上がり具合はどうですか。うん、なんかなんていうかな、やりたくないみたいな人もいるけど、うんうん、そっかなんか、うん、あの先生が言ってたんだけど、うんうん、なんか、うん、お母さんたちのありがとうを伝えるから、うん、ちゃんと踊らないとありがとうとかも伝えられなくなるから、うん、ちゃんと 踊らないとダメみたいな、うん、なるほど。から、うん、みんなで練習、うん、今日の30分でみんなで練習して、うん、それをなんかやって終わりました、うん、そっか。じゃあもう残りもうちょっと期間があるからね、上手に踊れる練習できるといいですね。はい、はい、じゃあ4組たつきくん。はい、4組は、うん、あのクラス全員で、うん、あの劇をやります。お、劇。はい。その劇は全く最初から作ったオリジナルの劇ですか。はい。お、すごいね。ちょっとあの赤ずきんの昔話をちょっとアレンジしたものでやりました、うん、そのストーリーは誰が考えたんですか。なんかその係の人が決めました、うん、あ、すごいね、自分たちでストーリーを考えられる。で、クラスの人は全員あのお芝居で舞台に立つことができる。はい。もうすごいね。ちなみにクラス何人。クラスは33人ぐらい。33人。みんなそれぞれ役がついてるんだ。はい。ちなみにたつき君はどんな役ですか。僕はなんか、うん、スーパー戦隊みたいな感じのスーパー戦隊。赤ずきんとスーパー戦隊どうつながるのかな。でも楽しそうだな、はい、うまくいくといいですね。はい、はい、で、まあ、そうやって13祝い皆さんがねすくすくと成長したお祝いをですね、お父さんお母さんと先生方と一緒になってですねやって、無事に5年生が終わると4月からいよいよ最高学年の6年生になります。小学校生活も残り1年間ということになるんですが、6年生になったらぜひこんなこと頑張りたいよっていうことを最後に教えてほしいんだけど、じゃあキイチ君からまた行こうかな。6年生で頑張りたいことは、うん、委員会活動です。お、委員会活動。委員会活動は5年生から始まるのかな。4年。5年生の3学期の終わり頃から、うんうんうん、今の6年生と練習したり、うん、なるほどね、教えてもらったりするわけね、はい、ちなみにキイチ君はもう委員会決まってるの。やりたいものは決まってるけど、うんうん、まだ決定的には決定ではない。何やりたいんですか。放送委員をやりたい。素晴らしい。やっぱり路線が決まってきたねぜひ今日の経験をですね、昨日は小学校で生かしていただきたい。先生方お願いしますねお願いしますはい、じゃあ2組花江さん。委員会活動と勉強を頑張ります、うん、お、まずは委員会から聞こうかな。花江さんは何の委員会やりたいんですか。あれ何の委員会。
飼育係をやる。あ、飼育係。あ、そっか。学校には動物いるのかな？アヒルとカメがいます、うん、おアヒルがいる、はい、なかなかアヒルがいる学校って少ないかもしれない、ちっちゃい頃から動物は嫌いじゃない？一回幼稚園で、うん、鶏に噛まれたんですけど、うん、だけど、うん、後からなんか興味を持ってきて、うんうん、それで好きになりました。そっか、じゃあ幼稚園の時の経験はトラウマにはならなかったわけね、はい、よかったなそれはな。はい、じゃあ今度は3組翔歌さん。はい、委員会活動です、うん、委員会活動、はい、はい、何の委員会やりたいですか？なんか、うん、放送員になりたいです。ライバル登場。ライバルでもないから、今日のね経験がこうやってね生きてね学校生活でもね生かされればいいですよね。はい、じゃあ4組たつき君。はい、委員会活動もそうだし、うん、挨拶を頑張りたいです。これは最後いい発言が出てきましたね。なぜ挨拶を頑張りたいって思うようになったの？5年っていうか今もそうなんですけど、うんうん、なんか先生が、うん、朝いっぱい来るところで、うん、友達と2人で挨拶をしていて、うん、だから6年生になってもそれ以上に挨拶を頑張りたいと思ったからです、うんうん、そうですね、朝から元気に挨拶するととっても気持ちがいいですよね、はい、おじさんも朝、交差点に立って毎朝ね、おじさんは永田小学校なんだけど校区がね、朝の登校の時の挨拶してますが、中にはやっぱりねちょっと眠いのかな疲れてるのかなっていう子がいて、挨拶してもこう静かに通っていく子がいるんだけど、やっぱり挨拶してくれるとねみんな周りの大人も楽しくなるのでぜひ頑張ってくださいね、はい、まあ、こうやって4人の話聞いてると宜野湾小学校来年6年生はとてもとても安心して楽しみで迎えられそうな気がしますが、一言も喋っていない香織先生に最後突然ではありますが、今の子どもたちの発言聞いてどうですか？今日はですね、とっても心配でついてきたんですけど、思ってる以上にハキハキと喋っていて、ちょっと宜野湾小学校の未来は明るいなと感じました。はい、という先生のお褒めの言葉も出ましたので、ぜひ6年生になっても頑張ってくださいね。はい、それでは、今日の3曲目をお送りしたいと思います。先ほどもちょっと話題になりましたがですね、今回の13位前でも使われる曲の一つです。荻野目洋子さんでダンシングヒーローです。最後に今日の感想を一言ずつ言ってね。今日の感想ね。素晴らしい。もう5年生とは思えない。それが歌えるのはおじさんの世代だぞ。この平野ノラの高校生の感じ。そうですね。始まる前聞こえてたでしょ。じゃあ喋ってるの聞こえてるよ。今こうやって喋ってるのはあんまり聞こえてない。あっちでさ、喋ってる時、あれ喋ってたさ、スレもさ、スピーカーの方、あっちで皆さんが話してるのは入んないよ。ここで喋ってるのがない。長そうこれ、うん、今日はね、3曲とも短いです。短めです。渋いだろ。
最後に喋りたい話を。最後にしたい。じゃあ最後ね。すごい。なんか言いたいことがあるの？何か。じゃあ友達さ、ケントがさ、喋ってっていうところ。ケントについて。ケント聞いてるかわって。初めて聞いた。フル。あ、ケントフル初めて聞いた。ケントのこと喋るってなんか。なんでケント？じゃああいつが喋るって言う。記事も言われた。ねえねえねえ、初めて聞いた。シーノとかも全部ほとんどの人がいや喋ってって。喋ってほしいって言われて。わかる。もう買う。なんか友達がなんのなんかいろいろいっぱい喋ってって言われて。ああ言ったわけね。あんま残り時間が決まってるからね。あの10分も喋れないからね。シーノのことでバレエのこと。もうすぐ曲終わります。はい、もうすぐ曲終わります。お聴きいただきました曲は荻野目洋子さんでダンシングヒーローでした。この曲は私の世代が多分高校生くらいの頃にヒットした曲ですけども、平野ロナさん と、高校生のね、大阪の高校生のダンスですっかりあのいろんな世代に行き渡った曲になりましたね。時刻は午後6時50分30秒になろうとしています。 FM ギノアンのスタジオからシピーレンを生放送でお送りしています。さてここで、シュピーレンから毎回 お願いしております。お願いをお伝えします。今日朝方は非常に激しい雨で、日中若干ですね、あの青空も出てきましたけども、基本的には空が曇っていてですね、もう外は真っ暗になっています。で、路面が濡れているところもありますので、ぜひ運転されている方々ですね、安全運転を心がけて、自宅まで戻られてください。まだまだ児童生徒がですね、外を歩いていることもあるかと思いますので、くれぐれも速度を抑えめで、車間距離をとって気持ちに余裕を持ってですね、ご自宅まで戻っていただきたいと思います。ギノアン市 PTA 連合会からのお願いでした。さて、番組終了まで残り4分ほどになりました。先ほど香織先生から、とてもお褒めの言葉がありましたが、実は間もなくこの番組終了しますので、まあ、言い残したこと、この番組出た感想、いろいろ最後に一人ずつまた順番にお話をしてもらいたいなと思います。あまり時間がないので長くならないように協力をお願いします。じゃあ喜一君からいきましょう。はい、初めてラジオに出てみた、で最初はちょっとハキハキ喋れるかなって心配してたんですけど、出てみたら思ったより楽しかったので、ハキハキと喋れました。十分ハキハキ喋ってるよ。大丈夫、多分ね、運動会の時のが生きてるんだと思います。ぜひね、放送になってもね、活躍してくださいね。はい、はい、それでは花江さん。初めてだったけど、意外になんか面白いし景色も、よくて、そうだよね。いい経験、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 経験、はい。いい経験ができた。うん。はい、そうですね。FM ギノアン、窓から見える景色とっても綺麗でですね、日本一綺麗なラジオ局っていうですね、キャッチフレーズもあるので、ぜひまたラジオ局に遊びに来て、スタジオの中見学するのだけでも全然構わないので、チャンスがあったら来てみてくださいね。はい、で、塩川さんは最後に喋りたいということでしたので順番入れ替えて、たすき君。はい、僕は、なんか最初はなんか緊張して、なんかマイク持ったら手が震えそうなんだけどなんか意外と結構楽しかったので、またこういう機会があったら迷わずやろうと思いました。そうですね、ぜひやってみてくださいね。はい、おじさんの隣にいましたけど、手が震えてるようには全く見えませんでしたね。多分堂々とお話ができてましたね。はい、はい、それでは最後に回ってきました周華さん。はい、思いの丈をどうぞ。友達が、ラジオ
がラジオ出るよって友達に言った時に、うん、友達が、うん、あの自分のことも喋ってねって言ってて、うん、あのしゅうかはバレー部で、うん、その友達もバレー部で、うん、あのその友達は、うん、しゅうかが試合の時、うん、悲しんだ時も、うん、助けてくれたし、うん、すごい、うん、あのスパイクとかも強いし、うん、あのすごい友達だなと思ったから、うん、皆さんも、うん、あの友達になってくれください、うん、なるほど。ちなみにそのお友達はなんてお名前の子かな。しのさんです。しのさんですか。はい。じゃあバレエでいつも協力し合いながら頑張ってるわけね。はい。いい友達に巡られて羨ましいね。はい。ね、ぜひあの友情を大切にしてくださいね。はい。はい、今日はあの宜野湾小学校の5年生の皆さん、4名と先生お二方に来ていただきましたが、毎回あの宜野湾小学校は児童の皆さん参加してくださってですね、とても番組を盛り上げてくれてですね、あのおじさんとしても非常にありがたく思いますが、時間もあるので最後に先生方からも一言ずついただきましょうかね。はい、それでは、三木屋先生。いや、子供たちは楽しんでたんですけど、はい、今まだ自分はまだ手が震えています。でも本当に宜野湾小学校の5年生いい子たちで、とても友達思いで、まあ、先生思いか分かりませんが残り42日間、はい、大切に子どもたちと関わって、もう今日の見ても立派な最上級生になってくれるともう期待が持てますので頑張っていきましょうね。さすが先生ですね。残りの日数までちゃんと把握されてますね。はい、じゃあ香里先生もう一度お願いします。はい、ですね、はい、個人的にですね、はい、ラジオに出演できると思っていなかったので、はい、ちょっと楽しくてよかった、あのいい経験ができたなと私個人的にも思いました。なるほど、はいはい、でも子どもたちにこういう経験をさせていただけてありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、はい、今週のシピーレは宜野湾小学校の5年生の皆さんと先生お二方とお送りしました。また来週お送りしたいと思います。さよなら。さよなら。はい、ありがとうございました。